4月18日、1日の取引でした。日経平均株価は昨日に比べて117円と90銭高、3万8000飛んで79円と70銭でした。日経平均株価4日ぶりに反発しました。トピックスは 14.3 ポイント高の 2766.45 でした。プライム全体の 84%、 1396銘柄が上昇、下落したのは全体の 13%、 224銘柄ということで、上昇銘柄数が全体の 84% と、ほとんどの銘柄が買われたという状況になります。ただ反発力は弱く、日経平均の上昇幅117円にとどまっています。昨日までの3日間で1500円近く下げたというところに比べますと、反発とはいえ115円高、やや物足りない内容となりました。グロース250指数は 9.75 ポイント高、1.5% の上昇でした。日経平均株価冷やしチャートです。日経平均株価昨日まで続落しましたが、今日はなんとなくこの青い線、75日移動平均線のところで踏みとどまったという格好です。117円高 0.3% の上昇でした。なかなか日本株そのものに強気になる材料はありません。昨日もアメリカではハイテク株は弱い動きを見せていました。ただ今日5番になって半導体関連株、日本では一角が買われています。台湾の台湾セミコンダクターですね、こちらの決算発表が2時過ぎに情報が入ってきまして、決算が市場予想よりもやや良かったということで、東京市場の関連株午後になって強い動きを見せました。アドバンテストは276円高と、午後になって急速に買い物が入りまして、14時59分、ほぼ大引けが高値となっています。アドバンテスト終値では 5% 高でした。また、ウォーレン・バフェット氏によるバークシャー・ハザウェイで円債を発行するという話そのものは出ていましたが、2000何百億円と、前回の倍発行するという話が伝わってきています。これを受けて商社株への思惑買いが、今日は入りました。住友商事は35円高 0.9% の上昇でした。今日の東京市場、なかなかここまでの続落で下げた分を一気に取り返すというほどの買い物は入りませんでしたけども、日経平均株価で申し上げると75日移動平均線のところでなんとか踏みとどまり、4日ぶりの反発。プライム全体8割の銘柄上昇していますが、日経平均の上昇幅が117円と、やや反発力は弱いという1日でした。以上、大引けの模様を東証アローズからお伝えしました。